経営学とマーケティングをテーマにして、勉強しています。経営学の方では、企業経営を、実際の事例を挙げながら、理論的に学ぶということをやっています。で一方で、マーケティングに関しては、小売業の、もしくは流通業のマーケティングに注目して、学んでいます。基本的には講義形式が半分ぐらいあるんですが、その時は私が授業をするという形です。でそれ以外に関しては基本的には学生が中心になって、学生がそれぞれ自分の持ったテーマについて、調べてきたことであったりとか、まとめたものを発表して、それで意見をこう交わし合うというような形をとっています。紙パルプ印刷印記業界を調べてきました。売上高純利益率はプラス 3.6%、次に印記業界で2012年から毎年市場規模は増加しています。まず2年生に取得する販売士2級っていう資格でですね、小売業流通業だけじゃなくて、さまざまな業界で通用するマーケティングの考え方を身につけることができます。何かを大学時代にやり遂げたっていう一つの成果として得られますので、それを社会に出た時に何かを得るためには、成果を出すためには一生懸命やらないといけないということを学生には教えていることも一つあります。はい。こういう文字ばっかりになると聞いてる人は読まなきゃいけなくなるんで、文字数が多くなると結構辛くなるんですよ。図とか表とかグラフを入れることによって疲れない程度に文字を散らすというか。先生が良かったので選びました。1年の時にそういう経営系の授業を担当されてたんで、その時に受けてみて良かったなと思ったんで、経営とかに興味があるんで、そういう系に進めればいいなと思ってます。今アルバイトしてるんですけど、そのアルバイトの中でその企業のお客様に対しての接し方とか、どうすればこういう商品が売り上げ上がるのかとか、そういうものを学べるので、そこがいいと思います。友達関係とかもすごいいい状態で、大学生活も楽しんでます。毎年ですね、夏休みに福岡工業大学の湯布院にある、セミナーハウスを使って、2泊3日で、勉強を兼ねた合宿をやっています。でそこでは、2年生、3年生、4年生学年に関係なく同じような活動をして交流をしているということをやっています。基本的には学生たちが中心でやれるように、自由にのびのびとやれるような雰囲気作りを大切にしています。失敗してもいいから、いろんなことに挑戦して、せっかくの4年間を大事にしてほしいとは思っています。